イエーイ。今日は、今、これから伊豆の鳥に向かいます。運転手マサ、助手席あやちゃん、後ろは僕ただしです。なんか今可愛かったですね。あと、トイレはピヌちゃんがいます。じゃあ今日は頑張ってサバとシイラとカツオを釣りましょう。じゃあねー。これかな。あ、これだ。これだ。はい。今4時前ですかね。ちょうど4時ぐらいですか。そうですね。はい。着きました。はい。あたりはまだ暗いです。汗臭いです。海臭い。臭い。伊豆の鳥到着です。じゃあ、これからちょっと準備して明るくなったら始めましょう。はい。じゃあ今日も頑張りましょう。お願いします。イェイ。イェイ。大ちゃん、ちょうどはい、あいちゃん1匹目です。おめでとう。まだなんか金魚じゃないっぽいよ。イェイ。が、4匹釣ってますが、すべて金魚です。いいんだよ。最低な女です。いいんだよ。小悪魔め。なんでもいいの。マサです。頑張ろうね。鳥の朝です。あいつ頑張ってよ。なんかいっぱいいるよ。ありがとうございます。です。マサです。綺麗です。あやちゃん、起きてやぶり、起きてやぶり。餌まで。素晴らしい。頑張って。みんな、そっち。どんどん落としてくる。イェイ。あやちゃん、こっち向いて。あやちゃん、ダメ？ノーメイク、ノーメイク。ノーメイクノーライフだから。海きれいです。魚います。魚泳いでます。ピブちゃんです。イェーイ。暑いね。暑い。まさ寝てます。焼いてます。焼いてます。あやちゃんも頑張って釣ってます。僕は疲れました。天気はいいです。以上です。イェーイ。あやちゃん、ピブちゃん、カツオです。イェーイ。マサです。頭ね。今日はクーラーボックス1個足りないので2個目買いました。イェーイ。まだ釣るよ。鹿とか。以上です。投げてさ。ちょっとして風巻きで釣れるようにいれば。だから今度は信号機を買う。伊豆の鳥です。今日はこれで趣味で地元静岡戻ります。
じゃあ、首絞めますか。あ、違う。違う、この後仕事です。あいちゃんが最後の最後に一台を取りました。はい、今日は収穫もそうですね。ピメちゃんにもいっぱいあげたんですけど、見てください。カツオもいます。イェイ。マサもいます。いや、俺がいます。じゃあ、みんな、V で待ってるよ。よろしく。イェイ。マサバイバイ。さあ、恒例でいきますか。位置について。用意。これ上がらましていいじゃないですか、以上です。イェイ。ただいさんのチャンネル登録よろしくねー。イェーイ。